とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー周回していきましょう。いつも通り行きましょうか。二ついいものが出るまでやめられませんということで、行きます。アドベンチャーハブが、多分、今日で、全開放できるかな。50まで行けると思います。はい、ということで、行ってきましょう。それでは、一発目は、微妙だね。ちょっと使えないかな。はい。では、2回目いきます。2周目、ダメかな。衝撃波。リフレッシュ旋風。いやいや、使わない。これは、ソウルフォーカス1か。微妙だな。まあまあ、ヘルスシナジーはついてるから、使いやすくはあるだろうけど、そもそもラギッドがいらないかな。心奪うもの、いりませんね。はい、次。次こそはと思ったけども、見た感じでダメだね。全部ダメだな。はい、3回目もよろしくない。次。次は、ダメかな。リフレッシュ1か。ダイナモついてるからなかなかいいね。重力もある。でも使わないかな。使わんか。クリティカル重力、ダイナモ。はい。今日はちょっと長くなりそうな気がするよ。お、珍しい。影の衣が、出てきたね。ファイアブランド、カリウドいらない。影、クールダウンなし。ポーションバリアはついてたな。まあまあまあ、これはクールダウンがつきにくいんだよな。はい、次。アドベンチャーハブ、光ってますね。さあ、ついに、49。解放です。で、あと1で50になりますね。多分今日中いけると思うんだけども、どうでしょうか。ダイヤモンドのツルハシ、俺この前ね、間違って売っちゃったんだよね。なんで1個欲しかったんだけども、これはなかなかいいんじゃないですか。黄金で爆発、で、エンチャントで、衝撃波旋風、雷、かもしくは、輝きでもいいよね。輝きつけると、まあ、回復もできるし。雷つけると、火力もだいぶ上がるので、いいんじゃないですかね。いいよね。これとかよりも全然いいな。はい。ダイヤモンドのツルハシ、ちょっと、1個欲しかったので、これゲットします。1個目。どうだ？おお、来た！いや、でも、多分、クールダウンはついてないんじゃないかい？なんかそんな気がする。頼む！クールダウンなし。だよね。そう思ったよ。でも多分ここで、アドベンチャーハブ全部解放できたと思う。見てみましょうか。ほら、来た。よし、これで、50すべて。解放ですね。発光するマント、ゲットです。そして、発光する小さな魔物、ゲットでーす。これで、シーズン2全部、解放ですね。シーズン3は、まあ、おそらく、夏、8月とか、そんぐらいじゃないかな。まあ多分そんぐらいではないでしょうか。ではあと1個頑張って出そう。珍しい。ピンクスコーンドレールがダブルで出てますね。成長するスタッフダメ。ピンク1個目。何もついてないな。こっちもダメだね。2つ出たのはいいけどダメです。この呪いの斧はちょっと使ってみたいかもしれない。
黄金でクリティカル、まあ2だけどね、2だけどもまあまあいいんじゃないですか。で左からリフレッシュ、ガードストライクで一番右をまあ鋭利でも輝きでも、まあ輝きの方かな、まあ輝き、ガードストライク、リフレッシュで防御性能はもう抜群なんだよね。耐久力がすごいあるし、クリティカルでそこそこダメージを出せるならば、これなかなか高難易度向きかもしれない。うん、ちょっとこれゲットです。はい、ということで戻ってきました。今日はアドベンチャーハブ50まで解放ができましたね。でいい感じの呪い濃度、うんうん、出たんじゃないですか。クリティカルもまあまあ出なくはないのかな、若干出にくいけども、でもまあ耐久性能は抜群に高いと思うので、ちょっと高難易度向けでちょっとやってみようと思います。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。